納谷とそれから琴手ばかりと塚原、この3人がまあ同級生ということで、埼玉栄高校の同級生、非常に期待されて入ってきました。さて土俵上軍配が返りました。相手は佐々木山です。立ち合い正面で当たりました。納谷圧力で押していきます。相手を起こしていく。左が覗いています。右から押っつける佐々木山。佐々木山は左の上手を引いています。失礼、佐々木山左は下手です。右からをつけて前へ出る、残しています。納谷もう一度上手を引いて前に出る。佐々木山寄り倒し、佐々木山の勝ち。最後まで納谷上手を引くことができませんでした。納谷に土がつきました。納谷2勝3敗です。佐々木山は勝って3勝2敗。佐々木山寄り倒して佐々木山の勝ち。左を差して右から押っつけ、そして右の上手、十分になりました。佐々木山今日はまわしを取ることができませんでした。納谷